おはようございます。今日は自転車でキャンプに行ってきます。行くのは、神奈川県のノロロッチ川辺のキャンプ場です。なんですけど、あいにくの雨、台風が通り過ぎた翌日です。で、自転車は先日買ったキャニオンエンドレーストピークのサドルバッグに、フレームバッグで、フロントバッグもトピークのもので Amazon の安物の椅子をくくりつけてるって感じですね。距離にしてだいたい50キロぐらいなんで頑張っていきましょう。では行ってみます。浜祭に来てますが誰もいません。なんかどんどん雨がひどくなってる気がする。風強い。もう靴の中もびちょびちょ。屋根ないな。屋根欲しいな。なんかちょっとはいい感じの道に入ったのかな。こっちにもセブンあった。あれこれ待って、まだ都内なの？ここどこ？これまだ都内？都内ってある？多摩市和田、都内ですね。神奈川ぐらい入ってかなと思ったら都内だったわ。多摩市だった。あと27キロ。結構あんな。でも雨止んでよかった。一安心。よし、これで楽しくなる。よかった。OK がある。OK だ。25キロか。もうちょっとエブリデイロープライスの OK ストアがありますが、どうしよう。まだ25キロぐらいあるから、もうちょっと行ってから買おうかな。逃して大丈夫かこれ。なんもない可能性もあるけど、まあいっか。いや、なかなかの下りですな。いや、この荷物量で下り怖っ。結構降ってきた。結構降ってきたよ。
リアルゴールド。いやうまっ。あと10キロぐらいなんですけどね。いやうわー、すごいすごいすごい、ここすごい。見えます？すげえ。キャンプ場まであと4キロのとこまで来ました。だいぶなんかそれっぽい道になってきたんじゃない？これ晴れてたら最高だな。晴れてたらよかったけど。ここ右か。あ、看板出てる。あれだ。これです。人おんのか。いや、すごい坂だな。いや、めちゃめちゃ坂じゃん。すげえ坂。いや、まだ坂なの。これディスクブレーキでよかったわ。めっちゃ危ないよ、ここ。これだと押して歩くのも危ないもんね。いや、これ怖っ。え、マジ？めちゃめちゃ怖いで、これ。いや、これめっちゃ気付けないとダメだ。すげえ怖い、ここ。いや、怖っ、ここ。マジっすか？こんな下んの？ちょっと待って、握力がほぼ限界なんだけど。待って、これディスクブレーキでも握力死ぬ。ここかな。ちょっと一旦そこで止まろう。怖すぎる、これ。いや、危なっ。握力死ぬんだけど。ちょっと押していこうか、ここからは。怖すぎるわ。いや、ここ怖っ。人いんのかな。
こんな感じだ。放流中なの？しかもダム放流中？マジっすね。ダム放流中だって。やってんの？どここれ？そっち？こっちか。どっち？ちょっとそっち見てみたい。どっちがどっちなのこれ。いやすごいな。わお、あ、これ滑るわ。これすごいわ。オートキャンプ組合。ここか。ちょっとじゃあそこを貸してもらおうかな。いける？ここ。